皆さんこんにちは。日本語ラーニングのゆうたです。この動画では自然についての日本語を勉強しましょう。自然についての日本語を勉強しましょう。それじゃあスタート。日本には山がたくさんあります。日本には山がたくさんあります。僕の育った町、僕のふるさとは山形県です。山形県には山がたくさんあります。周りを見ると山しかありません。周りを見ると山しかありません。本当に山がたくさんある町です。本当に田舎ですね。田舎。東京はあまり自然がないです。東京はあんまり自然がないです。東京は都会です。都会。山形は田舎です。自然がたくさんあります。自然がたくさんあります。さて、山には何がありますか？山には何がありますか？山には木があります。木があります。山には木があるし、あと植物もたくさんあります。木とか植物がたくさんあります。だから山の空気はとってもきれいです。空気がおいしいです。山の空気はとってもおいしいです。僕は今東京の近くに住んでいます。東京の近くに住んでいます。東京は車がたくさん走っているので空気がとっても汚いです。空気がきれいじゃないです。街の空気はちょっと汚いです。でも東京にはたくさんカフェがあるし、おしゃれな場所とか博物館とか美術館があります。とっても楽しいです。田舎？都会？まあどっちも好きですね。川には水が流れています。川には水が流れています。川の音はとっても気持ちいいですね。川の音はとっても気持ちいいですね。いい音ですね。川では何ができますか？川では何ができますか？川ではボートに乗ったり、釣りをしたり、水切りができますね。水切り。水切りもできます。皆さんの町には川がありますか？皆さんの町には川がありますか？今、僕が住んでいる町には大きな川があります。大きな川があります。その川には魚が住んでいます。魚が住んでいます。時々魚がジャンプします。時々魚がジャンプします。見ていてとっても楽しいです。見ていて、ジャンプした。とっても楽しいです。日本の川の近くには野球とかサッカーとかスポーツをするためのグラウンドがたくさんあります。川の近くにはグラウンドがたくさんあります。だから土曜日とか日曜日とか週末になると子供とか大人の人がみんな川の近くでスポーツをします。見ていてとっても楽しいです。ぜひ皆さんが日本に来た時には朝川の近くを散歩してみてください。とってもいい雰囲気があるのでリラックスできると思います。ぜひ川歩いてみてね。海はとっても大きいです。海はとっても大きいです。海には水がたくさんありますね。海には水がたくさんあります。海の水、海水、
はしょっぱいです。海水はしょっぱい。しょっぱいです。川の水はしょっぱくないです。海の水には塩が入っています。海水には塩がたくさんあるので、海水を飲むとしょっぱい。しょっぱいです。川の水は塩がないです。しょっぱくないです。海では何ができますか？海では何ができますか？海ではサーフィンができます。へいへいへい。サーフィンができます。海では船に乗って釣りができます。よいしょ。釣りもできます。あとはヨットに乗ることもできます。ヨット。よいしょ。よいしょ。ヨットに乗ることができます。海ではいろんなことができますね。海ではいろいろなことができます。日本には鎌倉という町があります。鎌倉という町があります。そこはとっても綺麗なビーチがあって有名な場所です。鎌倉のビーチではみんないっぱいの人がサーフィンをしてます。サーフィン。へいへいへい。サーフィンをしたり、ヨットに乗ったり、釣りをしたり、とってもいい雰囲気です。とってもいい雰囲気です。ビーチの近くにはおしゃれなカフェがあったりとか、レストランがあって、とってもリラックスできます。ね、コーヒー飲んで、ビーチ見て、最高。こんな感じです。もし皆さんが日本に来たら、ぜひ鎌倉に行ってください。鎌倉。東京の近くにあります。東京の近くにあります。まあ電車で2時間くらいかなですね。ぜひ鎌倉に行ってください。めっちゃいい場所です。おすすめです。はい。動画を見てくれてありがとうございます。日本語ラーニングでは日本語を勉強している人たちのために面白くて楽しい動画を頑張って作っています。日本語を勉強している人はぜひチャンネル登録お願いします。それじゃあ今日の動画はおしまいです。バイバイ。